出てきてる。膝の上で優しくドライヤーをかけております。はい、弱い風でねやっていますからそんなに怖がっていません。爪が出てきてる。爪がチクチクしてる。ね、すごい手。ね、親指がこのチンポチンって今なら切れそう。切るよ。この先っぽだけでもね切れて大丈夫ね。でいいよ。膝の上から動きません。よし、いいよ。行っていいよ。そう滑ってくる。これがない。ダメだ。めっちゃそっち向いてんな。高いべ？似てるね、顔がね。ラーメン。ふなしちょっとぬるい。ね。リンクがした。まだまだ。よく回してます。大きな手。いいのか。ちゃみちゃみちゃみ。きれきれきれ。高い高い。まーちゃん寝てる。うん。寒いじゃんまた。